内見主任の物件紹介、始まるよ。こんにちは、内見ジョニーです。本日私、大阪市は淀川区にやってきております。今回ご紹介の物件、最寄り駅は JR 東海道、山陽本線、新大阪駅、そして大阪地下鉄御堂筋線、西中島南方駅。西中島南方駅周辺は外食派には便利ですが、飲食街付近は酔っ払いやキャッチが多いです。しかし駅周辺は大阪屈指の B 級グルメ激戦区で、ラーメンなどの人気店がひしめき合っています。地下鉄と阪急の2路線が利用でき、新大阪へは徒歩でも行けるアクセスの良さも魅力です。今回の物件は閑静な住宅街が広がる新大阪駅寄りのエリアでもあるため、物件周辺は落ち着いた景色が広がります。新幹線、地下鉄の利用含め、とにかくどこへ行くのにもアクセスが良好な立地でございます。ということで今回、私立建物大学建物探訪を見る会より、建物探訪の大ファンさんにコメンテーターとしてお越しいただいております。本日はよろしくお願いいたします。はじめまして、建物探訪の大ファンです。新大阪駅周辺の静けさと西中島南方駅の騒がしさのいいとこ取りエリア、楽しみです。それでは本日も張り切って内見していきましょう。今私たちはここにいる。今回ご紹介の物件、賃料、管理費、共益費は概要欄まで。2022年3月地区の鉄筋コンクリート造4階建て。最寄り駅は JR 東海道、山陽本線、新大阪駅、大阪地下鉄御堂筋線、西中島南方駅徒歩7分。非常にパリッとスタイリッシュに仕上がる外観、駐輪場ございます。何か独特な物語を感じます。これは見どころ、いっぱいだ。専用ゴミ出し場はこちら。1階フロントエントランス、モニター付きオートロック、メールボックス、宅配ボックス完備、仕上がっております。失礼します。コンクリートが主役の館内、無骨ながらどこかカジュアルさも感じる開放感ございます。ということで着きました。モニター付きインターホン、ダブルロックで、セキュリティは2022年仕様です。それでは今日も元気に。オープンファイア、浅めの段差で開放感、コンパクトにまとまる玄関部分、右側には拡張性豊かな収納スペース、扉がなく開放的なデザイン。靴類はもちろん、棚の高さ調節可能ですので、趣味道具の置き場など、様々な形に変更できます。失礼します。まずはこちらから。おトイレございます。温水洗浄便座、2連のペーパーホルダー、上部に収納はないため、常に2つトイレペーパーを補充することで、抜群の安心感を生み出します。換気ファン。次は隣のこちら。床はおしゃれな無垢ウッディのパウダールーム、洗濯機スペース、可変式収納棚、2段で拡張性があります。換気ファン。反対側には化粧洗面台、扱いやすいスタンダード設計、非常に清潔、仕上がっています。オープンファイア。伸びます。伸びてシャワーモードに切り替え可能。寝癖直しやお掃除も隅々まで行き届きます。じわっといいんだな。いい仕事してます。浴室乾燥機能マックス製。バスルームを見てまいります。いや、調子いいですね。バスルームはゆったり、使い勝手は安心のスタンダードデザインです。広々としており、足を伸ばしてゆっくりできます。給湯器リモコン、追い炊き機能付きですので、いつでも快適な湯加減でリラックスしていただけます。玄関付近はかなりコンパクトにまとまっていますが、少ない運動量で動けるエコな動線に仕上がっています。次はこちら。モニター本。天井はスタイリッシュなコンクリート打ちっぱなし、スポットライトがよく映えます。壁面の白が生み出す清潔感と開放感、ブラウンパーツのカジュアルさ、扉のビターな色合いが空間を引き締め、非常に洗練されたお部屋に仕上がっています。こりゃ上がって下がって見どころいっぱいだ。はい、床は無垢ウッディでとてもおしゃれです。コンセントございます。給湯器リモコン。オープンファイア。ガスコンロ2口、作業スペース確保からのお魚グリル、お料理ファイターエキスパートモデルです。
単身住まい用では非常にゴージャスな設備、毎日のお料理が楽しくなりますね。深型調理器具、その他たくさん入ります。収納棚は固定フック付き、ちょっとした振動でも崩れません。調理家電用アース付きコンセント。冷蔵庫スペースはこちら。何でしょうか。Open fire。 収納ラックなどで食器収納、パントリースペースとしても使えます。非常に贅沢な作り、この場を彩るあなたのセンスが光ります。換気窓がついており、ヘビーな炒め物できます。お料理好きには快適な設備。眺望はないですが、あるとないとでは大違いの換気窓、年中スタイリッシュに生活ができます。網戸付きで害虫対策はバッチリです。小窓って物語を感じるよね。いいですね、この静けさ。思わず深呼吸したくなっちゃいます。室内はとても静か、コンクリートの防音性を感じる空間です。こちらの3連の引き戸を開けると、約5畳の洋室、エアコン完備。普段はドアをオープンにすることでより開放感、プライベートと来客スペースを分けれるので、使い勝手がいい間取りに仕上がっています。コンクリートがシンプルに映える空間、二面採光で開放感と爽快感ございます。程よくスタイリッシュ、住みやすさを第一に考えたデザイナーズ、絶妙なバランスに燃えます。インターネットを接続する場所が見つかりませんが、情報によるとネット使用料は無料です。ご安心くださいませ。テレビアンテナ線接続はこちらから。お外の景色が気になります。プライバシーをしっかり守りながら明るい日差しを取り入れます。洗濯物はしっかり乾くので、洗濯物を人に見せたくない方にはバッチリな仕様です。網戸だ。お隣のこちらは、マイリトルウォークインクローゼットございます。衣類をまとめてしまえるため管理がしやすく、衣類だけではなく、バッグや帽子、アクセサリーといったファッションアイテムをすべて一箇所で収納できるため、出かける際の準備がしやすく、探し物をしやすいです。コンセントございます。十分な広さを確保できれば、衣替えの手間もありません。はい、ということで、どうやら今回の探検はここで終了のようです。どうでしたか？大阪市は淀川区、新大阪駅が近く、交通のアクセスは良好、騒がしいエリアと閑静なエリアのちょうど真ん中にある、おしゃれな 1DK。 おしゃれなだけではなく、設備面でも快適さとサービス精神あふれる内容でございます。まさに令和式住みやすいデザイナーズ物件といった印象でございました。参りました。この空間は人の心をつかむ充実感があります。都心にも近く大満足。外観のスタイリッシュなフォルム、ドアを開けた瞬間いろいろなものを感じさせるワクワク感、まさに建物探訪するのにふさわしい非常に洗練されたお部屋でした。以上、建物探訪の大ファンでした。それでは今回はここまで。皆様ご視聴誠にありがとうございました。私は最近のこの猛暑の中、朦朧とする意識の中、電気代を節約するため家を飛び出した。そしてやってまいりましたのは、次回何が出るかは見てからのお楽しみ。お楽しみに。